はい、今は2026年6月24日深夜2時28分です。ちょっと6月が結構スケジュールがいっぱいで、ちょっと疲れ気味です。もうすぐ6月も終わるんですけど、明日ぐらいまでが結構外に出る仕事が多くて、それに編集とかも入ってきて結構疲れが溜まってます。はい。で、今日は学校の撮影に行ってたんですけど、その自分が行ってる学校っていうのが、ちょっと普通の学校とは違くて、ミュージカルコースとか、バレエコースとか、e スポーツとかもあって、ちょっと特殊な感じなんですけど、でその今日はバレエコースの特別レッスンっていうのがあって、世界で活躍する日本のバレリーナの方が授業をしに来てっていうので、ちょっとその撮影をしてました。やっぱバレリーナってその立ち姿がすごい綺麗だなって思って、しかも、バレエの授業を見るなんてこともないんで、多分そういう特別なレッスンの時だけなのかちょっとわかんないんですけど、その BGM というか、その練習する時の音楽も伴奏の方が来て、それに合わせてやるっていうので、なんかすごい豪華な授業でした。で、今日は何を話そうかなと思った時に、ちょっと思い出した話があって、自分は専門学校を卒業後にテレビの制作会社に入ったんですけど、で専門学校は全くそういうテレビとは関係のないスポーツの専門学校行ってて、専門学校のこととかはまたちょっと別の時に話したいんですけど、もともとそういうテレビの世界にはずっと興味があって、ただ体が動くまでは、体が動ける、体が動くことができる時までは、ソフトボールを続けようと思ってて、で、専門学校までソフトやってたんですけど、でもやっぱりその就職するっていう時に、やっぱりテレビの世界にはずっと憧れがあって、でちょうどそのソフト部の監督が芸能系も知ってるよみたいな感じの人で、でその今から出役を目指すっていうのもちょっと遅いかなとは思ってたんで、なら裏方になろうと思って、でちょうど自分が専門学校ぐらいの時ってまだめちゃイケもやってて、でなんかそのぐらいの時に結構そのスタッフが目立つみたいな番組が多くて、例えばめちゃイケのガリタ食堂とかでガリタさんとか AD とかも結構いじられてたし、あとリアルスコープでしたっけ、それでスタッフがリポーターみたいな感じで出てたりとか、そういうのを見てスタッフでも出役になれるんだみたいな。でその制作側を目指そうと思って相談したところ、ちょうど学校の先生の中に友達が制作会社のプロデューサーやってるっていう人がいて、先生がいて、で紹介してもらって面接を受けに行ったんですよ。自分は結構バラエティもやりたかったんですけど、音楽系とかもやりたくて、その音楽番組とか、なかなか音楽番組でスタッフがいじられるっていうのはなかなかないと思うんですけど、そういう音楽系とかバラエティとか、ほんとゴールデンのもうキラキラした、そりゃ制作会社に勤めるならやっぱゴールデン番組とかは憧れると思うんですけど、ニュースとかじゃなくて本当そういうのをやりたかったんですよ。その紹介してもらう
前に、自分でもいろいろ履歴書送ったりとか、面接も受けに行ったんですけど、うまくいかなくて、で、最終的に紹介してもらった制作会社に面接に行きまして、ビルの一室というか、ビルのワンフロアみたいな感じ、そんな大きくはない、とこで、そこの社長と先生の友達と、3人で、面接というか、ちょっと話して、こういうのやりたいんだみたいな、なんか面接というよりは雑談みたいな感じで話して、じゃあお願いねみたいな、もうそこでほぼ決定してるみたいな感じで、多分制作会社も多分 AD とかが足りてないんだと思うんですけど、もうそこでほぼ決定してその会社に行ったんですけど、ただその時点ではその配属先とかは決まってなかったんですけど、その会社の実績が結構朝のニュース番組とかだったんですよ。自分がやりたいような番組には派遣されてなくて、スタッフが。なんで、結構その会社を受ける前には、自分がやりたい、例えば日テレの有名番組とかをやってるようなところに履歴書とか送ったりしてて、で、ただそこはニュースとかが多かったんで、もう入った時に、もう3年で人脈を作って、自分が希望する番組につけるような会社に移動しようと、もう入った時に3年で辞めるってもう決めて入ったんですね。初めは、本当やっぱニュース系で、しかもテレビじゃない配信番組みたいなところに行って、でもただもう3月の半ばぐらいから、もう明日から働けるみたいな感じで、その後で電話来て、もう急に出社日が決まって、で、その時、バイトしてたんですけど、そのバイトが小学校の学童保育、その家に親とかが、共働きとかでいない子とかが、帰らずに学校の中で預かってもらえるみたいなところでバイトしてて、で、急に決まったんで、そこの小学校のその子供たちとかに別れを言えずに終わったんですよ。だからすごいその子たちどうなってんだろうなって未だに思うんですけど、多分もう成人しているかもしれないですね。その時小4だった子とかは。で、急にその出社日が決まって、で、初めてのその集合場所が六本木のミッドタウンだったんですよ。ど田舎出身なんで、最初の職場がミッドタウン、その六本木のって思って、行ったんですよ。で、集合が多分11時ぐらいだったと思うんですけど、新たな配信コンテンツを立ち上げるみたいなやつで、その中の一つの番組につくっていうのだったんですけど、その行った日が初めての会議、その立ち上げ会議みたいなやつで、めちゃくちゃいろんな人が来てて、すっごいでかい会議室で、すごいでかい、四角にテーブルを並べて会議をやったんですけど、そこについてる AD っていうのが、自分ともう一人、別の制作会社の自分と同い年の男の子だったんですけど、行った時2人しかいなくて、で、どっちも新人なんですよ。だからAD の見本みたいなのがいなくて、その配属先に。で、立ち上げなんで、そこからだんだんと、その番組に関わる制作会社のAD の子とかがどんどん合流していくんですけど、ほぼみんな新人みたいな感じで、自分がでも一番年下、その男の子と自分が一番年下で、本当お手本がいないみたいな状態で、会議があるたんびにもう、毎回大量のちっちゃいペットボトルの水を机に用意したりとか、大量の資料をすりまくって並べたりしてて、でもう本当
一番最初の会議は12時ぐらいから始まって終電までやってましたね。びっくりしました、本当に。で、まあそこの配属先で、この番組が2年半か、まあ2年ぐらい続いて、まあそこからまた別の新しい番組ができるっていうので、まあ違う局のところに、また行ったんですけど、でもその3年が経とうとしている時に、本当自分はありがたいことに、その初めについたその配信番組とか、その次のところとかでも、いろんな人に会って、そこで会うディレクターの人とかに、自分は音楽番組をやりたいっていうのをいろんな人に言ってたんですね。で、それで、あるディレクターの人が、なんか新しく始まる音楽番組のスタッフを探してるっていうのを言ってきてくれて、それが結構大きいものだったんで、行きたいと思って、これはもうもうすぐ3年目だし、もうここがタイミングだと思って、そのプロデューサーに辞めたいっていうのを言ったんですよ。ただそのプロデューサーが、もう見かけ屋さんみたいな感じなんですね。がたいもいいですし、髪は金髪で、顔も怖めでサングラスかけてるみたいな。で、その人に相談したんですけど、その人がその専門学校の先生の友達なんで、その人のおかげで、今あるとは言っても過言ではないんですけど、別に入ってからは別にその人と直接関わることっていうのはそんなにないんですよ。たまにその番組のプロデューサーとかで名前は入ってても、ロケの日にちょっと顔出すとか、スタジオにちょっと顔出すとか、その直接的に普段お世話になってるかって言ったら違うんですけど、たまに様子を見に来るみたいな人で、で、ちょっと辞めたいって言った時に、当時はなんか、代わりのものを連れてこいとか、お前に代わるものを連れてこないと辞めれねえぞみたいな感じだったんですよ。で、そんな人いないじゃないですか。その自分も3年目で新たなスタッフを連れてくるみたいなのは、ほぼ無理ですし、でも別にそんな決まりないんで、会社の決まりでそんなのもないし、で、辞めさせてくれなかったんですね、なかなか。ある時社長に相談したんですよ。その人が辞めさせてくれませんというのを。当時まだ LINE がなかった。あったとは思うんですけど、全員が全員やってなかったと思うんですよ。で、その社長にも、そのショートメッセージで連絡取ってて、で、仮名ですけど、その田中さんに連絡取ってたんですね。田中社長に。ちょっと辞めようと思ってますみたいなショートメッセージ送ってて、でも普通に返ってくるんですよ。あ、そうか、みたいな。で、その社長とはあんまり会ってないというか、ほぼ会ってなくて、で、その会社に行くこともないんですよ。その会社には入ってるけど、配属先はその仕事現場、局とか、そっちなんで、面接した日ぐらいしか会社には行ってなくて、たまにその人も、顔出しに来るみたいな感じではあったんですけど、全然会ってなかったんですね。で、辞めたいって言ったら、あ、そうか、みたいな。〇〇さんが辞めさせてくれませんっていうのを言って、ちょっと今度会って話せませんかって言ったんですよ。じゃあいついつどこどこにしようみたいな感じになったんですよね。で、ただ、その待ち合わせをした日に、もうその場所に自分は向かってたんですけど、向こうから、ごめん、ちょっと別件が入って、今日ちょっと会えそうにないみたいな連絡が来て、じゃあなんか別日にしようみたいな。その時もショートメッセージで連絡取ってたんですけど、なんか違和感がずっとあったんですよ。相談はしてるけど、なんか社長らしい返事をしないなというのと、ちょっとなんか自分の会社の社員が一人辞めたいって言ってるのに、
なんかどこか人事みたいな感じだったんですね。で、まあその日も、じゃあ別日にしようかみたいな話をしている時に、なんか電話したんですよね。多分もう向かってたし、急だったし、で、なんか向こうが電話してきたんですけど、で、取ったら、なんか社長の声じゃないんですよ。と思って。そしたら、その声が、その前の1年目の時に配属されたところの別の制作会社のプロデューサーだったんですよ。で、その方も田中さんっていう方で、仮名ですけど、同じ田中さんだから自分が間違えて違う会社の田中プロデューサーに辞める相談をずっとしてて、そんでなんか、その田中さんも、なんで俺に連絡してくるんだろうみたいな感じでずっと聞いてはいたらしいんですけど、なんか普通に噛み合っちゃってたから、なんかほんとアンジャッシュのコントみたいになってて、だからなんかその人には全然関係ないし、しかもその人とも別にそんな深い関わりはないんですよね、自分。一緒の番組で働いてた時も違う班だし、違う制作会社の社員の人だし、ほぼほぼ挨拶するぐらいしか接点はなくて。で、まあ結局それが分かって、まあもうその人と会う必要はないんで、もうほんとすいませんでしたって言って。ほんとなんで、ずっと会社を辞める相談を社長だと思ってずっと違う会社の人にしてたっていう。はい。ということをちょっと思い出して、その時はもう笑うしかないですよね。電話しなかったら多分そのまま続いてたんじゃないかなって、会うまで続いてたんじゃないかなって思います。はい。ということで、今日は終わりにしようと思います。では。